ハーイマガモは、カモモクカモカマガモ属に分類される鳥類。アメリカ合衆国固有種全長44から49センチメートル。翼鳥オス21.2から22.8センチメートル。メス21から22センチメートル。交際は褐色。上くちばしに黒い斑紋が入る。胞子は大色。色。スは中央をが反り上がり、くちばしが青灰色。 繁殖期のオスは頭部から頸部の羽衣が暗緑色で、頬の羽衣は褐色。体上面や体側面の羽衣は褐色、胸部の羽衣は紫褐色で暗褐色の反紋が入る。非繁殖期のオスやメスは頭部の胸部の羽衣は赤褐色で暗褐色の反紋が入る。メスはくちばしが暗褐色で先端が黄色。 マガモの足とする説もある。渓流、故障、湿原などに生息する。ペアや小規模な群れを形成して生活するが、繁殖期の後に大規模な群れを形成することもある。繁殖形態は卵生。地表の茂みに巣を作る。6から13個の卵を産む。放卵期間は26から28日。卵殻や人為的に移入された動物による捕食などにより、 生息数は減少した。オアフ島、ニーハウ島、ハワイ島、マウイ島、モロカイ島の個体群は絶滅した。カウアイ島の個体群をオアフ島やハワイ島に再導入する試みが進められている。1960年代の生息数は3000羽と推定されている。日本では野毛山動物園が1974年に初めて本種を飼育し、 1975年に初めて飼育家繁殖に成功した。ありがとうございます。